辰巳明のマイソング。辰巳明です。 YouTube 辰巳明のグレイスバードネット TV、 こちらの方でテレビ番組の辰巳明のザッツ演歌、毎第1回から毎回ですね、配信していますので、これいつでも、どこでもこのスマホとかパソコンで見られますからね、ぜひご覧いただきたいと思います。あと Facebook もやってます。こちらはですね、うちの愛犬太郎ちゃんがよく出てきますね。太郎ちゃん、グレートピレニーズという犬種なんですけど、大きくて80キロあるんですよ。だからもう毎日散歩してますとね、誰かが声をかけてくる。そして触っていいですかとか、写真撮っていいですかとかね、すごく皆さんとお話できる、これ嬉しいですよね。なかなかないでしょ。だってこう街を歩いていまして、例えば女性から声をかけられるってことはまず少ないと思いますけども、毎日これをあちらからこれ声をかけてくださるわけですからね、いろんな方とこうお話できる機会、とても嬉しいなと思います。太郎ちゃんの写真も載ってますからね、ぜひ見てくださいね。さあ、それでは今日も1曲目、若姫劇団座長愛のぞみさんが歌っていらっしゃいます。松浦恵美作詞、辰巳明作曲、白い小道、聴いてください。
はい、のぞみさんで白い小道聞いていただきました。タロちゃんの話に戻りますけれども、タロちゃんはですね、まあ大体関東、東海、関西あたりだったらいつでも一緒に車に乗ってます。まあ真夏はですね、さすがにお留守番するんですけども、その他の季節はもういつも車に乗ってるんですね。どこでも行きたいっていうことで連れて歩いてますけど、埼玉県もそうですね、所沢の航空記念公園ってありますね。あそこも散歩しました。うん。でね、やっぱり散歩してると、これ熊ですかとか聞かれたりするんですけどもね。犬ですって言ってますけどね。特に小さい子なんかがね、犬って指さしてくるんで、ちょっと、さすがに犬なんだけど、うちの、人間みたいに扱ってるんで、あんま犬って言われるのもどうかなと思うんですけど。あと小さい子がですね、この前もそうだったの。これ今何歳って言うから7歳だよって。7歳なんですけどね。そしたら、大人って聞くから、ま、この子が言いたいのはわかるんですよ。確かに7歳って言うと、犬の7歳は人間で言うとっていうことでしょ？かなりの年になってくるんだと思うんですけども、でも自分としてはですね、もう子供なんですよ。7歳でも8歳でもね。ですから、子供だよって教えて、って言ってて。そうしたらね、向こうからお父さんがやってきたの。そして、この子供さんがですね、お父さんに向かってね、この子ね、7歳なんだって、子供なのって言うから、いや、お父さんが、いや、大人だよって言うんですよ。その場でね。だからその子がですね、僕の方を見て、騙したなっていうような顔してですね、睨み返してきたんですけどね。でも本当に自分の中では本当に何歳になっても子供だよっていう感じなんですけどね。はい。あ、犬とか猫ちゃんとかね、飼ってる方だったらわかると思いますよ、この気持ちが。さあ、続きましては昭和の名曲を歌い継ぐ。今日はこれまたちょっと懐かしい曲なんですね。銀座カンカン娘っていうことでね。以前僕もこのライブで歌わせていただいたのかな、とてもいい歌ですよね。では聴いてください。銀座カンカン娘。あの子かわいいやカンカン娘、赤いブラウスサンダル履いて、誰を待つやら銀座の街角、時計眺めてそわそわニヤニヤ、これが銀座のカンカン娘、これが銀座のカンカン娘。雨に降られてカンカン娘、傘もささずに靴まで脱いで、ママよ銀座は私のジャングル、トラや狼怖くはないのよ、これが銀座のカンカン娘、これが銀座のカンカン娘。刺されてカンカン娘、ちょいと単価も切りたくなるわ、うちはなくてもお金がなくても、男なんかにゃ騙されまいぞえ、これが銀座のカンカン娘、こ
これが銀座のカンカン娘、カルピス飲んでカンカン娘、一つグラスにストローが二本、初恋の味忘れちゃいやめよ、顔を見合わせチュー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 、これが銀座のカンカン娘、これが銀座のカンカン娘。銀座カンカン娘、歌わせていただきました。最後は私の歌、菩提樹の花。菩提樹と言いますと、お寺や神社にですね、黄色い小さな花を咲かせる、まあ初夏6月ぐらいに咲くんですけどね。この木はですね、お釈迦様がなんかこの木の下で修行をされたというね、で悟りを開いたと言われる、そういった、木なんですね。で花言葉がありまして、花言葉が、夫婦愛ということになっているんですよ。ですから、この歌もですね、その夫婦の固い絆を描いています。それでは、聞いていただきたいと思います。私辰巳明です。松浦弥作詞、辰巳明作曲、菩提樹の花。今日ご紹介しました白い小道と菩提樹の花は、すでにカラオケ、ダム、ノイサウンドに配信されています。ぜひ皆さん覚えて歌ってくださいね。それではまたお会いしましょう。辰巳明でした。水無月の小雨に咲いている、お前によく似た心花、からころんと下駄の音、黙って後からついてくる、飾らずに目立たずに、こぼさずに、目をと絆の菩提樹の花。口づけの涙を思い出す